主様、私、砂のお城というものを作ってみたいのですが、お手伝いいただけますでしょうか。このような過度な肌の露出は、やはり恥ずかしいです。主様にしかお見せできません。日焼け止めを塗っていただいても良いでしょうか。主様にでしたら、肌を許すことができます。 救護員の皆様に水着を選んでいただきました。匂っていますでしょうか。主様、よろしければ一緒に泳ぎの練習をしましょう。この広い海の中で、主様と二人っきり、今だけは、主様を独り占めです。主様、 どんな場所でも私がついております。この手を離さないでくださいね。見てください、主様お魚がこんなに近くに、とても神秘的でございます。このまま流れに身を任せ、二人でどこまでも進む。それも悪くありませんね。 これからもずっと、主様と同じ景色を見て、主様と同じ感動を抱き、共に歩んでいきたいです。星々の海。この素晴らしい光景を、主様と共に見て、感じて、味わうことができ、大変嬉しく思います。山奥の里で育った私ですが、 もう意の中の蛙ではございません。主様のおかげで、このように大会を知ることができました。主様、ご覧くださいまし。私たちの冒険の行く先を、星々の光のように、お魚さんたちが照らしておりますよ。主様と過ごす夏は、なんと刺激的なのでしょう。これからも、 どうか夏のガイドを務めさせてくださいまし。主様のお手手を引いて、これからもまだ見ぬ神秘の知恵とガイドを続けてまいります。どうぞお付き合いくださいまし。